また一緒の生活ですねどうぞしましたよでも家で見る時はいつもこうだよね。 てるんだろう。これ。 あとで映画の感想話し合おうね。 うんその時も一緒に見れたらいいなあえっとうーんアクションもすごかったけど。 リスもすごかったね <laughs> その。 私からだったら大丈夫だから。 鳴らしていこうね私たちのこの関係え今までにしてきたこと ない。

手、引いちゃうよ。ん、ん。う、うん。せう、うん。これで、前の距離と同じ。 ことをしてるみたい このまま手をつないで寝てもいい、ね、<laughs> お姉ちゃんだからでも恋人だよ 準備をしますねはい、お姉ちゃんが記録したよ きたから着替えてきたの。でももうちょっとだけ時間があるからううん、うん、私もぐっすりだった今までと違う感じだったけどだから起きたのにまた布団入っちゃった。 生きてる気分だったのまだその気持ちはあるんだけどそれよりも今は包まれてる感じがする<笑><笑><笑>君でいっぱいになってるね だけはしてあるから。 様わあきれいに片付けてくれたね <laughs> 謙遜するんだから。 扱いするケンちゃんにはお仕置き られちゃいそうねあな何でもない早く部屋に入って着替えよ うで,でももっともっと恋人として慣らしていった方がいいよね。 拭いちゃわないと私そのくらいならいいよケンちゃんも一緒に ああ。 眠るだけで元気になれちゃ一緒の布団はやっぱり少し恥ずかしいけどすごくよく眠れてる気がする、うん、今までで一番ぐっすり眠れてるかも不思議 いただきます。<laughs> 見せ合ったでしょだから次の段階に行ってみないううん避けては通れない道だもの。 <laughs> 私は嫌じゃないよ恋人の距離縮めるの。